なんか8年前に撮られたっておっしゃってて、で、そのまずなんか質問聞きたいなと思ったのは、なんで今になって まとめようと思ったのかなっていう。いやいや、やっぱり撮ったからにまとめないと悪いなと思いながら、この間赤星さんに話して笑われたんですけども、いやまあそうですね、8年前から3-4年ぐらいはなんかポツポツまだ終わり方が分からなくて回してたんですね。エンディングはなんか希望が持てる形にしたいなと思って、いまして、なんかその別の職場に移った先を取ったりとか、なんかいろいろ考えていたんだけど、そうでもないだろうっていうか、これで終わりにしていいのかなっていう、なんか自分の中でずっとこう終わりが作れなかったんですよね。こうなってよかったねにしたかったわけではないんですけど、なんか良くなっていく兆しみたいなことで終われないかなと思ってたんですと。だけどもなんかそれを言ってたらもう本当に終われないなと思って、決してそれ悪いままっていうわけではないんですけど、なんか明らかに良くなるって、例えば日本の法律が変わってね、もっとみんなの状況が良くなるってことならまだあり得るのかもしれないけど、そんな簡単なことではないなと思って、で一方たまに寮の友達と一緒になんか会って話して、そういえば撮ってたよねみたいなことがちょっと話に出たりすると、やばいまとめなければってすごいこう思ってたんですけども、編集ものすごく時間もかかって、でもまあとにかくまとめたいなって気持ちはずっとあったんですけども、ずるずると時間がかかってしまいました。うん、するとなんかその映画の中はその全部亮さんがやっぱ語ってるじゃないですか、ナレーションとして。それはどういうふうにしてこう作っていったのかなっていうのがちょっとすごい気になったっていうか、聞いてみたいなと思った。そうですね、やっぱりこうカメラの前で語りきれてないことがすごく多いし、全部カメラの前で聞くと全部インタビューになっちゃうんでっていうこともあったんですよね。なのでマイモノローグみたいな形にしたりっていうのは、もう撮ってる時からそうすればあまり何もかも聞かなくてもいいやっていうことも思って撮ってたので、下書き私がこう全部書いて、本人が喋るってことは、まあ、本人が納得しないことは言えないと思うんで、一通り見てもらっていろいろ修正を加えてっていう形で入れました。じゃあナレーションは編集を行った割と最近の中川さんが書かれた、うん、編集上で、見つけた物語に沿った言葉を亮さんが、承諾して、うん、語っているという感じですね、はい、そうです、過去の自分を見ながら、そうですね、まあね、なんか結果論ですけど、結構辛い状況が長かったというか、そんなにすぐ解決する問題じゃなかったんで、まあ、ある程度時間が経って引いて見られるところで読めた部分もあるんじゃないかなと思うんで、まあそれは本当に結果論ですけど、それぐらい時間を置いてちょうど良かったかなと今は思ってます。実は僕も4年前から撮り始めた映画を1年ぐらいと放置したりとか、その罪悪感を抱えた時期があったんですが、まだまだ倍の人がいたって思って嬉しかった。はい、他に何かあります。はい、どうぞ。映画の中では将来の希望があるのかっていうのをしたんですけど、今は何か見つかりましたか？やっぱり同じような不安っていうのは全然今もありまして、ただ20代の頃の悩み方ってすごい先のことって考えても分からないのに、もう分からないと気が済まないぐらい不安になっちゃったんですね。でもなんか今振り返ってみると、自分がそういう自分の性思考が途中で変わることって予想つかなかったし、そう結構その先のことって分からないなと思って、で去年とかはなんか女性好きになったことがあって悩んだりとかもしたし、そういうのってその8年前は全然予想つかなかったから、あんまり先のことをうわーってこう考えてもしょうがないなって、ちょっと諦めみたいなのもある感じだから、不安は全然あるんですけど、なんかそこまで切羽詰まってを追求しない感じになりましたね。はい、なんか聞いてて、じゃあバイセクシャル人になった方が楽なんじゃないかとか、
思ったりするんですけど、それはおせっかいでしょうかね。なんかそうですね、でもなんかこう言葉にするとなんかよくわかんない、ね、言葉にすることにはもうとらわれなくなってるっていう感じですね。そうですね、なんか そんなに全然違うもんでもないと思うんですよね。そうですよね、実際、うん、どっからどこまでがってパキッパキッて言葉って分節しちゃうけどね、はい、実態とは違いますからね。そうですね、うん、思います。すごく調子がよろしくないっていうところでお薬をっていう風なシーンがありましたけれども、はい、僕自身も含め、まあ、あと周りの、少なくない数の方がやはりお薬の力を借りてなんとか引き過ごしているような状況があって、明日のあるさとか将来がとか夢がとかっていうのとは全く程遠いような地べたを這うような日が続きながらも、お仕事したい学校に行かなくちゃいけない人たちもいっぱいいたりして、で今はお薬の力はもうなくても大丈夫なぐらい。そうですね、もう全然飲んでないですね。でその一番最初に発狂してしまった時っていうのは本当に夜も寝れなくて、その薬を飲んで 寝てたんですけど、じゃあちょっと3ヶ月ぐらいだってやめてみようと思ってやめたら、すごい動悸がガーッとなったりとか身体的にやばいぐらいだったんで、その時は本当に薬必要だなと思ったんですけど、しばらくしてみて何だろうな、薬が僕には全然効かなかったんですね。なんか結構その自分がうつなんじゃないかと思って悩んで調べた時とかに、すごいその頃のああいう心療内科とかいう精神医学界の世界って薬万能っていう感じで書いてあって、もうあれこれ細かく分析して解決してもしょうがないよって、もう脳内の中の物質と物質の関係なんだから物質をぶち込めばいいみたいな感じの、なんかそんな感じなんですよね。本当かなと思い疑問も入れつつ、そこまで言うんだったら飲んでみたいなっていう気持ちもあったし、でも飲んでみてもなんか解決全然されなくて、僕の場合はで、なんかその辛くて転職して、その先もうまくいかなくてクビになった時があって、その時公園ですごいうなだれてたんですけど、その時に姉ちゃんがなんか僕もう失業とかすごいやばいから、すぐ同業種で経験積まないとって焦ってたんだけど、旅行でも行ってみればってなんか姉が言って、すごいのんきなこと言うなと思ってでもなんかじゃあ本当に行ってみようかなと思って行ったら、なんかその自分の中の頭のサイクルがすごいこう世間とか学校の先生とか上司とか行ってたことにすごいとらわれてて、海外とか行くとすごいなんかこうバックパッカーで世界中旅行してる人とかに会ったりとかすると全然考えが違って、そういう日本的ななんかこう殺伐とした感じ、それが全部正しいっていうのは全然違うなって、考え方が変わってから楽になりましたね。それでなんか本当に薬飲んでもちっとも良くならなくて、なんかやばい医者だとか思ってたんだけど、それがこう考えが変わったらこうだいぶ変わったから、僕は自分の経験から薬っていうのはある程度すごい辛くなった人に必要だけど、根本解決にやっぱならないなって僕の体験で思いましたね。私この映画を最初に見てすごく良くて、ぜひ無料をやりたいと思って今回岡星さんにお願いしたんですけど、ですね、やっぱり私の感想としては、で一つにはゲイじゃなくても誰でも20代っていっぱい悩みを抱えて、なんか普通に誰でも共感できるし、だけどやっぱりゲイであることで抱えてるものもあるなっていうのを感じます。であとはこれはこう量産を取っているけど、やっぱり取っているお姉さんというかこう家族にセクシュアルマイノリティがいて、それをちょっとうまく言えないんですけど、家族であるお姉さんがこういうふうに捉えてたんだなっていうふうに、お姉さんの目っていうのもちょっと感じて、すごいいい映画だなと思います。
ご自身もあれですもんね、当事者ではないという立場だけれど、すごく関心を持っていろいろ関わりを持たれているという、そういうところのなんかシンパシーみたいなものもあったのかなと。その辺はいかがですか、その取られたスタンスとして、当事者ではないっていう、とか、その辺に関してですか、考えられたことってありますか。そうですね、なんかこう今思うのって本当にこうなんか学校でこれをなんで子どもに教えないんだろうっていうことをすごく思いますね。ちょうどみんな気づくのが10代の半ばか後半ぐらいで、一番そうでなくてもいっぱい悩みが多い時期に、その存在自体を否定するような誤解をね、先生も持ってることがあるっていう状況ってすごくその子どもたちにきつい状況だなって思うんですよね。本当にそれをちゃんとして、別にそれで気づいても悩まなくて済むようになるってことが本当に全てを変える最初みたいな気がしてますね。だからやっぱりそのために情報がないし、自分もこう知らずに成人し、そういう状況を全然知らずに成人したと思うんですけども、やっぱりそれ普通に学校で当たり前のこととして教えていればだいぶ変わるのになっていうのを今はすごい思います。そうですね、自分もやっぱり最初に言いましたけれども、最後残るのは家族なのかもしれないって思うんですよ。言えるか言えないかっていう葛藤が、自分から関係がある程度距離があればある人ほど別に何でもなく言えてしまう。それはやっぱり自分の生活圏内とか自分との関係が濃ければ濃いほど、もし自分がそれを言った時にちょっとでも拒絶的な表情をされたりとかしたら自分が傷つくかもっていうことを想定しちゃうんですよね。やっぱ傷つきたくないって本能的に持ってますから、ちょっと躊躇してしまうっていう、だからその家族にとの関係が築きにくいこの問題っていうのはすごく自分にとって重たいなって思うことがよくありますね。